はい。一部無常。使命創造。私の志は私たちが愛であり創造主であるという真実のもとに国境なき地上天国を実現することです。開門礼法。色川の方26分回収。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、閉門礼法。使命創造。私の志は私たちが愛であり創造主であるという真実のもとに国境なき地上天国を実現することです。大乗一。